はい、というわけで続きからやっていきたいと思います。さあ、泉田健二と協力してアドデック9を崩していくっていう感じで話は進みましたが、どうなるかな。まあ、泉田健二の連絡待ちってとこかそんなわけで、綾部の裁判に一ノ瀬が出てくるかは泉田検事にかかってる。問題はその場で一ノ瀬をどう揺さぶれるかだ。その前にご報告。源田先生も綾部刑事も八神さんが弁護人ってことで了解取れました。インチキ弁護士のカムバックか。そうなるな。じゃあ早速これからの動きを打ち合わせたいんだけど、まず一つ目 これから杉浦を何て呼ぶ？そんなことかよ。寺沢だろ？いいよ、杉浦で。めんどくさいから。じゃあそれで。これから僕らでどう動くかですけど、僕は例の軌道をもう一押ししたいです。沙織さんのセクハラビデオでこっちの証人にできませんかね？まあ、確かにね。なるほど。それ以外には？事件と直接関係あるわけじゃねえんだがよ。松金組の門に気になる動きが出ている。なんだ？後でお前と少し話したい。わかった。何か？なるべく早いうちに大久保君の面会に行かないとな。彼は今もエミちゃんの遺族に恨まれてると思ってる。でももうそうじゃないって知らせてやりたい。そうだね。そうだよね。その事実知らないもんね。殺してないかもっていうのしか言ってないからね。というわけで、何東とか話を。松金組のことで話って。松金組の始末がついてねえんだ。親父が死んだきり、組員たちはバラバラになってる。特に若いもんの行き場がなくてよ。それをまとめる人間は？堅固ってのがまとめようとしている。ああ、あいつか。何度かやり合ったろ。若造だが頭には可愛がられてた。ただそいつが今ちょっと問題でよ。どんな？俺と一緒に来りゃ分かる。どうする？行くしかねえよ。大久保と面会すんの？なあ、本当はお前にも来てもらいたいけど。分かってる。どうだ、俺と松金組に行くか？とりあえず先行くか。じゃあ。わかった、行こう。別にどの順番でも大丈夫だろうと思うんだよな。これさ、順番ちょっと遅今、いだけでちょっダメととか面ない倒かなな？ことになってんだ、松金組は。悪いが、付き合ってくれ。海藤さんは呼ばなくてよかったのか？兄貴は破門の身だぜ。それを事務所に入れちゃ筋が通らねえよ。そっか。とにかく来てくれ。俺一人じゃ連中を止められねえ。止暴めるっれててる？何の話だよ。まあいいから。何事？まあ、順番は特に全部やると思うからいいと思うんだけどな。これやったからって言って、イベント変わるような、イベントというかストーリー変わるような、多分作品ではないと思うから、これは別に何からでもいいとは思ってるけど、まあ、たまたま東が近くにいたから先やろうっていうだけであって、特に理由はないんですけどね。何がどうなってんだ。わお。
そういうこと？よう、ケンゴ。東の兄貴、やっと連れてきてくれたんすね、八神さんを。あ？落ち着け、大丈夫だ。俺に何か用でも？親父の仇を。八神さんなら知っていると聞きました。つまり、モグラの正体をですよ。俺らにも教えてください。仇を討ちたいってことか。打ちたいんじゃなくて、打たなきゃダメなんですよ。俺ら極道なんすから。ぶっ殺してやらねえとさ。お前らには無理だよ。んだとこら。俺が何言っても納得しやがらねえんだ。そんなの俺にどうしろって。弁護士だろ。いい感じに説得してくれ。うだうだ話してたってしょうがねえ。モグラの正体言ってもらうぜ。言えねえなら言いやすいようにしてやるよ。おい剣豪、松金組は俺が立て直します。もう兄貴を引っ込んでる。なんで戦うんだ、意味わからんだろう。マジでよ、本気で来い。物が多すぎる。この物。せーの。物も拾えないんだけど、よいしょ。あんな当たったら終わりやぞ。うまいこと減らさないと。やべ、これから危ねえ。三角連打したぜ。ザクを倒したい。よいしょ。これカウンター攻撃できる。あんまり食らわない。はオープンで終わりか。よいしょ、よいしょい。食らいすぎやろ。よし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 。もう事務所めちゃくちゃなってるし、俺はでも知らねえからな。
俺は知らねえからな。お前らが暴れたから壊したんだからな。事務所は俺のせいではねえからな。てめえらモグラの正体が知りたきゃ教えてやるよ。え？おい誰だ。カムロ署組対の黒岩だ。でかっかよ。でもな、そいつだけじゃ終われない。黒岩を道具に使った連中はまだ別にいるんだ。そいつらはヤクザの暴力で潰せる相手じゃない。ふざけんな。俺は今度裁判で連中の黒幕と対決することになってる。お前なら黒岩もその黒幕も潰せんのか。俺は15の時からおやっさんを本当の父親だと思ってきた。付き合いもお前らより長い。だから親父の敵討つ役目はさ、ひとまず俺に任せてみねえか。八神、世話かけたな。いや、あとはよろしく。お前らでもし黒岩をぶっ殺したって、やつはトカゲの尻尾だ。八神に任せてやってくれ。できることなら、やつに手貸してやってほしい。まあまあ乗り気ではないよね。自分らで敵討ちたかったはずだから。よ。東のやつが面倒かけた。どっかで覗き見でもしてた？まあドローンでな。その手があったな。松金の親父をやられて、組のもんはみんな糸の切れたタコみてえになってた。それが少しは頭冷やせたようだ。お前のおかげでな。ありがとうよ。なんだよ気持ち悪い。素直じゃねえな。ま、一応礼は言ったぜ。ああ、次は大久保と接近か綾部のところか。ちょっと移動めんどくせえな。あれ、ここタクシーなかったっけ。歩いていくか。まあちょっと区切るか、ここで一つ一つのストーリー的